どうしたの？なんか、ムキになってなかった？あの人たち、失礼だし、それに君のザナルカンドは、きっとどこかにあると思う。どうして？ジェクトさんに聞いてから、ずっと憧れてたんだ。いつか行きたいなって思ってた。ね、帰れるといいね。うん。俺んち来る？とか言いたかった。そう言えない理由を考えると悲しくなった。なんとか言いなさい。無責任だと思うでしょ。大丈夫だって。ルカにあいつの知り合いいるって。いなかったら？その時はどっかのチームに入るとか。とにかくビサイドにいるよっか何倍もマシだろ。要するにあとは勝手にってこと？どうすれってんだよ。ユーナはガードに従ってる。ああ、それそれ。面倒なことになったよな。原因作ったのは誰？俺だってのかよ。俺だよね。なあ、どうしてユーナはあいつをガードに従るんだ？ジェクト様の息子だからよ。あ、なるほどね。でも、それ本当なのか？本当にジェクト様の息子なのか？真実はともかく、ユーナはそう信じてるわね。なるほど。なるほどなるほどって、あんたちゃんと考えてるの？考えてっけど、結局はあいつが決めることだ。あいつとユーナが決めることだろ？まともなこと言うじゃない。どうなるのが一番いいのかしら。あんたから進めてみたら？何を？ユーナのガードになること。なんで俺が？ユーナからは言えないでしょ。なんで？父親が嫌いで、父親の影を重ねられるのも嫌。そんなこと言ってる人に言えると思う？君はジェクト様の息子だから、私のガードになってほしいって。気にしすぎじゃないか？分かったよ。大会終わって落ち着いたら俺から話してみる。無理強いしちゃダメよ。分かってるって。決めるのはあいつだ。あいつ父親が嫌いなのか？そうみたい。ユーナから聞いたわ。親父が嫌いか。そりゃ贅沢もんだよな。俺、両親のことなんて覚えちゃいないもんな。好きも嫌いもないもんな。私は5歳だったから、少しは覚えてる。くそ。シンが何でもかんでも取っていきやがる。これはこれは、ジェクトさんちのお坊ちゃまではありませんか。いつもはただじゃ見せないんですけどね。そのシュートはこうやるんですよ。お前にはできねえよ。でもな、心配することはねえ。できないのはお前だけじゃない。俺以外にはできやしねえ。俺は特別だからな。
何が特別だってんだ。あ、すっげえ、なんて技だそれ。名前なんかないし、練習すれば誰にでもできる。もう一回やってみてくんねえか。ジェクトシュートだよね、さっきの。あ、なんで知ってるっすか。子供の頃ジェクトさんが見せてくれたんだ。正式な名前はジェクト様シュート3号だよね。バカな名前だよな。それにさ、本当は1号も2号もないんだぞ。3号って言っとけば1号も2号もあるって客は期待する。そういう客は今夜こそ見れるかもって毎晩スタジアムに来るって言ってた。でさ、本当にその通りになってすっごく腹が立ったな。親父生きてるのか。わからない。でもね、ジェクトさんは父さんのガードだったから。こっちでも有名人。うん、だからもし亡くなったとしたらその話は伝わってくると思うんだ。うん。ねえ、会えたらどうする。10年前に死んだと思ってたやつだぞ。今さらな。そうだな、何より先にぶん殴る。あいつのせいで俺も母さんも苦労したし、あいつが有名なせいで俺はいつでも。ユーナならわかるだろ。ユーナの親父さんも有名なんだろ。この世界の人はみんな知ってるよな。嫌じゃないか。時々父さんの名を重たく感じることはあるけど。だろ。それよりもスピラ中から慕われる父さんを誇りに思うかな。まあ、ユナの親父さんと俺の親父は違うってことで。ジェクトさん、かわいそう。俺は、もっとかわいそうだね。で、さっきのもう一回やってくれ。ああ。親父がルカに来るとは思えなかった。あいつ他人の活躍を見るのが嫌いだったからさ。だけど必ず何かが起きる。そんな胸騒ぎがして眠れなかった。大会で活躍するっすなんて言ってたのは不安を紛らわす空元気ってやつでさ。さあ、出場チームを乗せた船が続々と入港しております。こちらは2番ポートですね。キーリカ島からの出場チームはキーリカビースト。大召喚士オハランド様の流れを組む伝統あるチームです。彼らの故郷キーリカ島は真に襲われたばかりですが。そう、故郷のファンを励ますためにも彼ら優勝を狙ってきますよ。それは期待できそうです。さあ、続いて出てきたのは、おーっと、あれは伝説のチームビサイドオーラカだ。まさに最弱伝説。あまりにも勝てない奇跡のチーム。
23年連続初戦敗退は真似のできないぶっちぎりの記録だ。毎度毎度の見事な負けっぷりに妙なファンがついて、怪我をしないように注意して無事に島に帰ってほしいですね。そうです。